ガンバ20年ワンクラブマンで引退が自分の中ではイメージとしてはあった。やっぱ最後までクラブで終わりたかったな。2012シーズンヴィッセル神戸で戦って13年は J2 に、そう、統一してやっぱ昇格するっていうところを目標に頑張れたっていうのはすごい良かったよ。だから昇格できる、そこを目指すようなクラブに行くっていうのがもう自分のモチベーションにつながって、その後2012年ヴィッセル神戸に移籍されますけど、はい、これきっかけは完全移籍ですよね。クビス、え、ガンバクビス、2011年のその膝でそのタイミングで、まあまあシビアですね。はい、まあそれは自分の行いがこう返ってきてるんだと思います。まあガンバ20年約、ジュニアユースから6年ユースでプロは14年、トータル20年いました。はあ、これ寂しさとかいろいろありますよね。本当はやっぱガンバの1チームでやっぱ自分がプロとして育ったチーム、中学生からそういう這い上がってきてうまくしてくれたチームだから、うん、ケータのようにワンクラブマンで引退が自分の中ではイメージとしてはあった、うん、やっぱ最後までクラブで終わりたかったなっていう、もう俺はそれで行こうって思って35で引退かなとかって勝手に思ったりしたよね、うん、で膝怪我して相当契約内容悪くなるやろうけど、まあ1年はチャンスもらって、その1年で結果出せばまたつながってくるんちゃうかとかって自分では思ってたよ、うん、いやちょっとないわみたいになってなったけど、まあヴィッセル神戸が手をこう差し伸べてくれたからはっていう感じですね。2012シーズンヴィッセル神戸で戦って13年は J2 に、そう、そこでうまくチームとしても回らなくて、うん、落ちちゃって降格しちゃって、うん、初めての J2 ですよね。初めて。いかがでしたか J2 の戦いは。面白かった、結果的に考えると、うん、やっぱね、うんうん、レベルが落ちた感覚がすごい感じて、あ、これもできちゃうんか、これはっていうのはちょっと最初ね4月5月ぐらい思っちゃう時あったよね。なんかそういう張り感っていうか、そういう楽しみはちょっと減った感じはあったんやけど、でも今まで対戦したことない選手と試合できるっていう別の視点は持てたのと、あと昇格っていう面白さを感じてた。一個のベクトル、チームとして目標を持って、はい、うん、その前の年って優勝目指して残留争いしてっていう、こう目標がどんどん変わっていくんよね、うん、じゃあ選手のモチベーションもこうコロコロ変わるし、うんうんうん、めちゃくちゃ大変やったんよ、うん、それが次の年は大変なチームをじゃあどうするかの中で一個の目標、やっぱり J2 じゃなくて J1 でやりたいよねっていう選手たちがみんな多かったから、うん、統一してやっぱ昇格するっていうところを目標に頑張れたっていうのはすごい良かった。なるほど、こう昇格に向けた戦いって簡単じゃないですからね、とはいえ、そうそうそう、だからそこはすごいいい経験になったし、その後自分がサッカー人生が伸びた理由にもなった。その後ですね、セレッソ大阪、まあ一番最初に入りたかったクラブかもしれませんけど、そうです、そうです。そして J3 の長野パルセイロ、はい、ベルディ、はい、今治、はい、最後越安、京都 AC っていうチームですね。全てのカテゴリー、はい、行きました。行きましたね、はい、印象に残ってるそのカテゴリーってあります？カテゴリーっていうところはないかな。クラブとしてのなんかビジョンとか、うん、はい、そういうのはやっぱ長野パルセイロで J3 行って、はい、初めてこう地方都市のクラブに行ったよね、うん、しかも J3 で下から上がってきて、はい、まだアマチュア契約の選手もいて、はい、働いてる選手もいたよ、バイトしてる選手とか、はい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 、ほんと純粋にサッカー好きでやってるっていうのを感じれて、どうやってこのクラブ入ったんって言ったら、セレクション1万円払って僕入りましたっていうやつもいたよ。そういうメンバーと J2 に上がるために一緒に半年間やけど戦ったり、平均観客動員が4000人とか入ってたよ、はい、めっちゃ入ってたよ、うん、だからもうすっごい街ぐるみで応援してくれてて、あ、こんなんってすごいいいなっていうのを経験できて、それが今治も同じだった、 AC 今治も、街がやっぱり頑張って、うん、でビジョンがやっぱ J2J1 って上がって、でスタジアム作って、クラブとして地域として頑張ろうっていうのも、やっぱ地域の人らがお祭り、週末にお祭りがあるっていう感覚でみんな応援に来てくれる、それはもう長野行ってやっぱ体験できて、やっぱ今治 JFL やって4部やったから最初抵抗感あったよ、うん、もう J リーガーじゃなくなるって、はい、でもやっぱそういうのがあるよっていうのを聞いたら、やっぱそういうクラブで自分が貢献して J3 に上げれたら面白いんじゃないって思ったから、やっぱ行く気持ちにもなったし、実際行って1年で上げれたし、その1年目で上げる時も昇格ゴール俺が点取れてるんよ、1で勝った1点が K
結果的にその試合で昇格させたから、そうだからやっぱりいい思い出はそこで得られたなって。はあ、もちろんセレッソとかベルディとか、うん、もともとこう、そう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 、まあ、J リーグの中で中核をずっと担ってきてる、うん、まあ、そして黄金期もあった、うん、そういったクラブではなく地方のクラブ、そう面白かったと。面白かった。でそこの今の2つのクラブもなんで行ったかって言ったら昇格なんよ。で俺セレッソ行った時は J2 なんよね。J1 から J2 落ちた年に行ってるんよね。ははは。でプレーオフも経験してて、はい、でベルディは2年連続俺いる間プレーオフ1回目行って、2回目はプレーオフの最後の J1 ジュビロの入れ替え戦まで行ってる。ははは。ヤマハで最後負けちゃったんやけど、そこまで行ってるんよ。だから昇格できる、そこを目指すようなクラブに行くっていうのがもう自分のモチベーションにつながって、まあ、そういったいろんなカテゴリーを経験してアジアのチャンピオンを取って、うん、まあ、それからこう昇格みたいなところまでいろんな幅でやってきたと思うんですけど、2023年、まあ、今年ですよね、はい、の1月に引退を発表と。これ決め手は何だったんですか？体の状態があんまり良くなくなってきた、うん、っていうのと、プロとして雇ってもらえる場所がもうそもそもなくなってきたっていうところが重なりだしたっていうところが大きいかな。もう43歳まで現役やってたんですね、はい、今年44ですからね、はい、ここまで長くプレーできた秘訣というか、これなぜなんですか？自己分析してみると、他の人がやらないことをやり続けたことはやり続けたなって、まあ、中1の時にその練習を他の人よりやるとか、うん、体のケアも俺は早い段階からスタートしてる、うん、でやっぱ早い段階からスタートした方が長い間サッカー選手できるよっていうのも言われたからやりだしたし、トレーニングもそういうちょっとトレーニングを取り入れたりとか、だからもう練習をやるのが俺は楽しかったから、うん、だからそういう意味ではサッカーをプレーする場を得たい、じゃあその中で自分がどういう役割を担うのかっていうところでクラブが求める役割を自分がやるっていうことを嫌がらずやってたところはあるかな。で、まあ、サッカー始めてからこう紆余曲折、まあ、中学校時代も本当にいろんなことがあって、うん、で幼少期から引退まで一番大切にしてたことって何ですか？ご自身の中で大切にしてるっていうよりはサッカーが好きっていう、あ、もう根底にそれがあるってことですね。そう、やることが好きっていうところがベースでずっとあった。だからガンバのジュニアエースはやめたいけど、草サッカーはやりたい、サッカーをやめたいとは思わなかった。プロになってからもフットサルの大会とか出たりしたから俺、まあ今やったら言える話やけど、正月とかに大会出たりして、フットサルの友達とかと、ほんで優勝してイエーイとかってやつ何をしてるんですか？自主練。あ、自主練。あ、うん、自主練って言ったらいいですね、うん、いい表現でしょ、はいはい、そう、それぐらいボール蹴ってた。でもずっと蹴ってた本当に。だからそれでプロとして雇ってもらえるのが43までで、その先ってなると、まあ家庭的なところで言ったら自分がまたどっか単身で行かないと雇ってもらえるところはないし、じゃあ二重生活するだけのお給料をもらえるような自分は価値ではないっていう状態にもなってきたから、じゃあもうそれって潮時かな、体の状態もそうやしっていうので、プロとしてはもうやめたけど、まだ今も選手とかもボールを蹴ったりとか、うん、現在どういう活動されてるんですか？現在はいろいろやってまして、いろいろやってますよね、噂にはいろいろ聞いてますし、はい、Facebook も見てますし、ダゾーンで、ダゾーン、はい、解説を J リーグ4チームをさせていただいてます、はい、であと鎌倉インターナショナルっていう神奈川県一部のチームのアドバイザーをやってるんですけど、はい、そこでも社会人選手と一緒にボールを蹴ってます、はい、関西大学の、関西大学、はい、今授業を一つ非常勤講師で持ってます、はい、であと履正社高校で、履正社高校外部コーチを、コーチ、はい、であと大阪大谷大学っていう大学サッカーの、そこも外部コーチを今やってます。そんなにいろいろコーチ業やってるわけじゃないですか、はい、でも他にもやってることあるって僕聞いてるんですけど。ありがとうございます振っていただいてありがとうございます今自分で、うん、主催しているオンラインサロン橋渡しと、うん、橋渡し、はい、その映像を一部映し出している YouTube について、お、 YouTube も、はい、うん、ちょっとやりだしたんで、はい、少しだけ紹介させてください、はい、メンバー一人一人の、キャリアや考え方、サッカー育成年代の子どもたち、うん、まあ、うん、親っていうところに悩み相談だったり、うん、まあ、サッカーを深く純粋に楽しむそういうサロンをやってます、でその中で、まあ、いろんな、まあ、ゲストを呼んだりとかして、うん、座談会やったり対談やったりとか、お、
そういうイベントも、まあ、こういうのに近いのもちょっとサロンの中でやったりしてるんで、はいはい、まあ、興味を持ったらぜひあのサッカーについていろいろ話できたらなって思ってますんで、はあ、あの詳細についてはですね、あの概要欄からですね、あの橋渡しのホームページの方に飛べるようになってるので、ぜひ皆さんチェックしてみてください。で、あとは会社の方もちょっとやったりとか、ね、今経営者としてね、まあ、一応経営者なんですけど、一応9月からは代表者はちょっと兄に代わってもらって、ちょっと広報でっていう形で、今みたいに個人で将来設計としては日本一の監督になりたいっていう思いがあるんで、じゃあ今後の目標は監督、監督を目指してます。これはめちゃくちゃ興味津々ですよ僕は、はい、どんなサッカーするんだろうっていう、はい、橋本さんが。それはまだ言えないですけどね。まあはい、それはまだ大丈夫なんですけど。また呼んでもらいたい。いやー楽しみですね、はい、そのゆくゆくはやっぱりプロの監督として。そうです。J リーグなのか。まあ J リーグでやりたい。 J リーグで、うん、ちなみになんかチームとかあります？どこのチームはやっぱり自分が所属したチームは全てやりたい。あ、自分がやっぱり一回、まあ、お付き合いさせていただいたクラブなので、そことは本当に呼んでもらえたらやりたいなって思ってる。だからどっかのチームのオーナーになれると思うんで、その時にはあの呼んでもらって、あかんかったらパスッと来てくれ。いや本当にお気軽にパスッと。お気軽に、はい、だからそれで別に関係性が俺は悪くなるとは思ってないから、はい、だからあんま気にせず切ってもらってもご飯行こうって行けるタイプなんで。ということでですね、今回は橋本さんとここまでの橋本英夫のサッカー人生を振り返ってきました。一緒にプレーさせていただいたり、あとは代表経験してからはなんかこうコミュニケーションも取らせていただいていて、はい、あのものすごくリスペクトしていて、こういう選手が日本のサッカー界に増えてほしいなって思うんですよ。学業もそうですし、マインドセットもそうですし、なんかそういったことで、実はですね、この鈴木啓太チャンネル初の有観客観覧イベントというものをこの後行うんですね。ぜひですね、この後もイベントの様子をチャンネルの方でアップしますので、見ていただければなと思います。橋本さん、長い時間どうもありがとうございました。ありがとうございました。今回橋本さんと一緒に話していきたいテーマなんですけれども、サッカーと教育、考えて行動してるのをそれを否定してしまうと言われたことをやろうになっちゃうと思います。なるほど。あの上の子供が今6歳で小学校1年生で、下が1歳なんですね。やらなきゃいけないっていうのを、どうでもスイッチを切り替えることを、まあ、親として何かこう導けるか、強制的なものは必要だと思ってます。一回は嫌なことでもやって、その先に成功体験があるといいと思うんですよ。